ちは、りっちゃんです。今日はね、ちょっと外遊びに来てたんですけど、一曲弾きたくなって弾いてみます。久しぶりなんで、うまく弾けるかとかわかんないけど。こんな川が目の前にある、すごい伸び伸びしていいところです。じゃあね。